フランキー・バリ、君の瞳に恋してるのシングル版に対してアメリカレコード協会が授与したゴールドディスクのレコード。これはアレンジャーのアーティッシュレックに授与されたもの。君の瞳に恋してるはフランキー・バリが1967年に発表した楽曲。数多くの歌手にカバーされているスタンダードナンバー。カバー曲としては Can't Take My Eyes, Off of You の表記も使われる。 作詞、作曲は、ボブ・クルーとボブ・ゴーディオ。彼らは、フォー・シーズンズをはじめ、当時の様々な歌手グループに、多数の楽曲を提供したが、この歌は彼らの作品の中でも最もヒットした代表作の一つとなった。1967年4月、フォー・シーズンズのフランキー・バリのソロシングルとして発売された。編曲は、アーティ・シュロエックとボブ・ゴーディオが行った。後にアルバム、 ザイオンシーズンズプレゼントフランキー・バリソロに収録された。ビルボード氏では同年7月22日に最高位の週間ランキング第2位を獲得した。1967年ビルボード氏の年間ランキングでは第12位。1982年にはボーイズ・タウン・ギャングがディスコ中にアレンジし日本やイギリスなどで大ヒットした。ボーイズ・タウン・ギャングのバージョンは日本では オリコン洋楽シングルチャートで1982年12月6日付から3週連続1位を獲得した。また多くのアーティストがカバーしていることでも有名である。サッカー、高校野球の応援歌としても使われているほか、ダイハツマックスの CM 曲にも使用された。BMI 調べによる20世紀にアメリカのテレビやラジオで最もオンエアされた100曲のランキングでは600万回。 以上のオンエアで5位にランクインされた。サリーによる同盟の曲は作詞、高鎮歌、作曲、鈴木喜三郎による異曲である。ありがとうございます。